夜中の2時に部屋の中でセミが鳴きました。何の話かっていうはい、こんばんは、小室ゆりです。あ、間違えた小室ゆりの夜サプリ。はい、あなたの恋と愛に役立つ夜に聞きたいサプリメント的バラエティ番組、今週も30分間お付き合いください。ここからのお相手は、誰にも言えない男女の深い悩みを解消しております男女コミュニケーション心理師、小室ゆりです。よろしくお願いします。この番組はあなたの強みを発見する USP プロファイリング、縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、熊本メーカーいきなり団子七尾庵、 MJ リサーチ総合探偵社占い癒しところ薬務庵、琉球食系トータルボディケア、ココアゴルファーズプロファイリング提供、沖縄県 FM 宜野湾、神奈川県 FM 大和の2局ネットでお送りをしております。部屋の中でセミが鳴く経験ってありますかねいや違うんですよ、今世界陸上やってるじゃないですか。まあ毎年のことなんですけど、すごく楽しみに世界陸上を見てて、私もともと陸上選手だったので、で夜中でしょ、今だいたい午後3時から朝方までやってるじゃないですか。でいいカード、いいカードっていうかいいレースがだいたい12時から深夜2時ぐらいにかけてあって、これをよもぎ蒸しをねしながら私見るのが今一番の楽しみで、よもぎのこうね効能に蒸されながらガンガン汗かきながら冷房かけながらテレビ見るっていうことをやってたんです。でコーギーのクーさんがトイレに行きたいというんでお庭に出したんですよ。お庭に出した瞬間にたまたま網戸かなんかに止まってらっしゃったんでしょうね。お休みに なってらっしゃったんだと思うんです。セミ様がお部屋の中に迷い込んで来られまして、お部屋の中でびっくりしたんでしょうね。ジジジジジジジって泣き出して、最悪ですよね私ヨモギ虫のヨモギ虫のマントっていうでっかいのかぶって、その下マッパですよ。マッパでセミ様を追っかけながら、クーさんが部屋の端っこの方でそいつは誰なんですかっていう顔をしながら、顔半分だけ柱から出してこっちを見続けているっていう、そういうなんかカオスな状態になってましたはい、そんな報告でした。夜中はねセミさんも寝るのかなと思うんですけれども、番組聞いてくださっているそこのあなたも、夜中に窓を開けるときはぜひ一回猫ボンボンならぬセミボンボンをしてから開けてくださいじゃないと、はい、夜中のリビングでセミがジジジジジって鳴くのをひたすら追っかけるということになりかねませんのでね夏ですね、はい、小室ゆりの2023夏はセミと同居するという、同居じゃないけどね、はい、そんな夜がありましたということでした。はい、はい、今週のコーナー紹介いきたいと思います。今週お渡しする夜に聞きたいサプリメントは、気になるサプリ。この言葉聞いたことありますか？日本版 DBS、 日本版 DBS です。これが8月に話題になってます。こちらをご案内していこうと思います。そして毎月4週目は妊活一言サプリ、ご担当いただくのは小宝鍼灸師市毛真也先生です。今月はですね、市毛先生だけが行える施術、ヴィランバリについてお話ししてくださいます。ヴィランバリ、卵から美しくなる針だそうです。どういうことかな、ご期待ください。そしてこのコーナーは健在ですよ、萩原八雲先生監修によるあなたの恋と愛に役立つ週末の占いサプリ。今週のテーマ、お買い物だそうです。25日がねブラックフライデーなので、さ買うぞと思われている方も多いのではないでしょうか。番組では皆さんからのメール募集しております。
番組への感想、リクエスト、教えてゆり先生へのお悩み、こっそり送ってください。メールアドレスは info@friendvillage-c.com、 インフォメーションのインフォ、友達のフレンド、里のヴィレッジ -c.com です。メッセージお送りいただいた方の中から毎月1名様に七尾庵のいきなり団子をプレゼントしております。メッセージには必ずご住所、お名前、お電話番号を明記の上、info@friendvillage-c、 こちらに送ってください。たくさんの応援メッセージお待ちしております。私、小室ゆりが気になったニュースや情報をピックアップしてお届けいたします。気になるサプリ、8月21日にこんなニュースが入ってきました。日本版 DBS をこれを任意で利用する。こちらは、様々な SNS のニュース系の SNS で配信されているので、日本版 DBS で検索していただければと思います。今読んでいるのはライブドアニュースですね。性犯罪歴なしの確認、学習塾やスポーツクラブで日本版 DBS 任意で利用。この日本版 DBS、 これを子ども家庭庁が学習塾やスポーツクラブなど民間事業者の利用を可能とする方向で検討していることが分かった。この DBS って何なのと、 DBS、 ディスクロージャー&バーリングサービス、無犯罪証明書と言われるんですね。イギリスなど主要先進国では子どもや高齢者など弱者に関わる仕事に就く人にこの証明を提出することを求める制度があるんだそうです。へえ、そういう制度あるんだと初めて聞く方も多いのではないかなと思うんですけれども、日本でもなくはないというか、これ教員についてはまず2021年に新しい法律が成立したんだそうです。採用の際は児童生徒に猥褻行為による懲戒免職や教員免許の失効などの経歴があるかないかというのを確認することがこれ義務化されて、データベース運用がスタートしている。保育士さんに関しては2022年児童福祉法が改正された時に、子どもへの猥褻行為などを理由に保育士資格、保育士登録を取り消された場合再登録ができないなど、これ厳格化されたそうなんですね。経歴のデータベースも運用される予定だと。ただこれ縦割りなので横の連携取れてないよねっていうのが都度都度問題視されていたそうなんです。これ部活の指導員や保育を補助するスタッフとかボランティア、資格がない人に対してはこれでは対応できなかったそうなんです。ベビーシッターさんが暴力を振るった、または猥褻行為を行ったなど、逮捕されたニュースって耳にしたことあると思うんですけれども、子どもに関わる仕事に就く人についてこの犯罪に関する経歴を確認する仕組みは必要だ、こう訴える声が非常に高かった。これが日本版 DBS のを任意で使えるように現在検討しているということなんだそうですね。でこの背景にはグルーミング、これが大きく関わっていると考えられています。このグルーミング、グルーミングとは子供に接近して手なずける行為のことを言うんですね。子供から信頼を得て罪悪感や羞恥心を利用するなどにより関係性を操る行為のことをグルーミング。子供を手なずけることによって性的な摂取や性的搾取を目的に行われるケースがよくあるそうです。本来グルーミングって動物同士の毛づくろいという意味なんですけれども、人間にとってのグルーミングは性的犯罪の意味を指すことがある。
単に親切心から気にかけてくれる人といった印象から、子どものそばにいる親でもこのグルーミングの意図を読み取れなくて積極的に受け入れてしまったケースがある。だからここ非常に境界線が曖昧だからこそ注意が必要だと言われているんですね。グルーミング自体は犯罪ではないんですけれども、今後規制が入っていく可能性もあるんだそうです。例えば小学校の先生が放課後呼び出して特別課外授業をしてあげるというので盗撮行為を行ったとか、塾の先生がやっぱり特別授業をしてあげるからねなんて言って近づいていって性被害に遭っていたなんていうケースも結構ニュースで出てくるようになってますよね。でその時に先生だからそんなことするはずないのにっていうこの思い込みもそろそろ私たちも本当かって当たり前という常識を疑っていかなくてはならない時期に入ってきているんだろうなと思うんですけど、このね先生だから先に生きている人だから偉い人なんだ素晴らしい人なんだっていうこれを疑うこともまたちょっと悲しいことかなとは思うんですけれども、そういうふうにしていかないと自衛できないそんな時代なんだっていうのもまた事実だなと思いますね。この日本版 DBS ディスクロージャー&バーニングサービス、インターネットなんか見るとかなり賛成のお声が多いです。私もこれはぜひ取り入れてもらいたいなと思いますし、まあちょっとね話が脱線しちゃうかもしれないんですけれども、アダルト業界におけるこの DBS というものも必要になっていくのかなっていうふうに個人的には思いました。女優さんがプロダクションの人間を信用するときに、今思えばですよ、今思えばグルーミングが発生していたんじゃないかというのも自分の実体験で感じるところなんですね。19、20歳だからもう若年成人ではあるんだけど、自分のその大事な性というものを映像化して商品として販売することの決断ができるかどうか、決断はできると思うんです。それが自分の人生にどのように及んでいくのかっていうところまでの想像ってまあつかないだろうし、実際やってみなきゃ分かんないっていうところもあるんですけど、その時にその判断を揺らかせてしまうのが大人たちのグルーミングなんじゃないかなと私は感じました。もっと探偵を身近に、安心と信頼の探偵事務所 MJ リサーチ。浮気調査から人探しまで、ベテラン探偵の高い調査力をあなたに。詳しくは MJ リサーチで検索、または MJ リサーチ公式 YouTube からお願いします。熊本三大名物いきなり団子、さつまいもとあんこの素朴な甘さが愛されている熊本伝統のおやつです。七尾庵では5種類の味が楽しめます。飾らない素朴な味わいをお楽しみください。七尾庵で検索。沖縄初のブランド地鶏福雪地鶏、8ヶ月の時間をかけ大切に育てています。沖縄の自然の恵みをあなたへ。インターネット検索は福雪地鶏。あなたの生きにくさは変えられます。四柱推命、行動心理学、USP コンサルティングを合わせたカウンセリング。プロファイラーお二人があなたの生きにくさを解消します。USP プロファイリングで検索。縁結び、恋愛成就のパワースポット、西光寺。境内を覆う奥須と凪の木は、恋愛成就と縁結びのパワーを持つと言われ、ご利益を求めて県内外から参拝に訪れておられます。
徳川家ゆかりの文化祭の宝庫、静岡県磐田市西光寺。 USB プロファイラーの下谷幸三とゴルファーズプロフェッサーの石渡俊彦がお送りするゴルファーズプロファイリング。この番組はゴルファーに自分らしく一生涯ゴルフを楽しんでいただくためのサポートを目的としたプロファイリング番組です。毎週日曜 AM11 時から FM ギリワンで放送中です。お聞きください。毎月4週目は妊活一言サプリ。ご担当いただくのは東京で小宝恩給をしておられます小宝鍼灸師の市毛真也先生です。今週は市毛先生だけができる施術、ヴィラン針についてお聞きできます。それでは市毛先生、よろしくお願いします。はい、皆さんこんばんは。妊活一言サプリ36回目の今日は、妊娠率を上げるために考えられたヴィラン針についてお話ししたいと思います。実はですね、私事ですが、ヴィラン針という、用語ですねに関して商標を実はされております。こちらですね、美しい卵の針と書いてヴィラン針と言います。先日実はですね、小室さんと妊娠バイオリズムについていろいろお話をする機会があったんですね。で、妊娠バイオリズムを整える上で必要となる要素があるんですよね、なんて話をしてました。で、その要素が体と心と環境のバイオリズムが整うことで、バイオリズム、妊娠しやすいバイオリズムっていうのが好転、良くなっていくんですよね、なんていう話をしてたんですね。で、そのうちの一つで体のバイオリズムを整えるっていうのにヴィラン針をするんですよ、なんていう話をしてたんです。ヴィラン針っていうのは美しい卵にする針というふうに書きます。ヴィラン針っていうのは卵から卵肌へという意味があります。卵っていうのはいわゆるホルモンバランスのことを言います。で、ホルモンバランスを整えることで、新陳代謝っていうのを促して内側から綺麗にするという意味なんですね。よく美容針って聞くじゃないですか。美容針、容、いわゆる容姿、形だけじゃダメなんですよ。内側から整えなきゃ本当の意味で綺麗にはなれないんです。で、それは日頃から私訪問で施術をしているんですけども、で、訪問って結構高齢の方が主に対象になるんですね。で、そういう方たちとこうお話をして、施術をしたりとかしていて、で、人はですね、いくつになっても綺麗でいられるんだなと。ヴィラン針をするとお肌がツヤツヤとして、それがずっとしかもこう続いたりとかしている方がたくさんいるんですね。ヴィラン針っていうのは肌のもちろんこう新陳代謝を高めます。すなわちターンオーバーですね。ターンオーバーを促してくれるんです。で、リフトアップってよく聞くじゃないですか。で、リフトアップはどんな手技でもそうなんですが、やれば、それって即効性はすごくあるんですよ。しかし、すぐ戻ってしまうというのが欠点なんですね。で、ヴィラン針のように針とかお灸を使うことで持続性が期待できるわけですね。ヴィラン針でホルモンバランスを整えると自律神経も整います。で、自律神経が整うと迷走神経っていうのにも影響がいきます。今年ってめちゃくちゃ暑いじゃないですか。で、この暑い中、食欲不振とかめまいとか動悸とか倦怠感などを訴える方もすごく多いです。で、これね、迷走神経が整うとそういう症状も軽減されるんですね。その夏バテってやつですね。で、また逆に迷走神経とか自律神経がおかしくなると女性ホルモンとか男性ホルモンにも当然ながら影響が出てしまうんです。生きるためにエネルギーを使っている時に綺麗になろうとか元気な卵とか精子を作ろうというエネルギーまで余裕なんかありませんからね。ヴィラン針、卵から卵肌へと、もうこれ老若男女、老若男女
問わずに内側からスッキリ、まあ、元気になれます。なりましょう。まだまだ厳しい暑さも続きますけども、結構朝は秋めいてきました。秋ももう少しです。疲れた体とから、心を癒しながらなんとか乗り切りましょう。はい、長くなりましたが今日はここまでです。でもっと聞きたいとかもっと知りたいとかありましたら、いつでもご質問やお気軽にご連絡ください。連絡先はココア新旧 KOKOA 新旧で検索してみてください。メッセージお電話お待ちしてますね。それではバイバイ。内側からのアプローチ、これ年を重ねれば重ねるほど大事だなって思うんですよね。オープニングでお話ししたよもぎ虫もそうだと思うんですけれども、外側からだけのアプローチだとやっぱりこの年になると足りないなっていうのが体感としてわかりますよね。内側から元気になっていきましょう。市毛先生ありがとうございました。 99% の人が楽になったと実感、ここにしかない極上の癒しをあなたへ。小宝鍼灸師市毛真也先生が運営するトータルボディケアココアへのお問い合わせはインターネット検索ココア鍼灸 KOKOA 鍼灸でお願いいたします。踊れ踊れ私の占いさ9月6日そして7日に新潟で初の鑑定会が予定されております。占い癒しところ薬務庵オーナー萩原薬務先生監修によるあなたの恋と愛に役立つ週末の占いサプリ、今週も十二星座で占っていきます。夏のお買い物、今週金曜日はブラックフライデーですね。さあこの夏の最後のお買い物、あなたは何を買いますか？それではセクシーに参ります。おひつじ座、9月も猛暑が続くから日焼け止めを買うわ。真っ白な素肌であなたを誘惑しちゃうわよ。おうし座、暑くて外には出たくないから電子書籍を買ったの。週末は涼しいお部屋で人体についてお勉強しない？双子座、秋のコーデはビスチェの重ね着って書いてあるけど、やっぱり素肌に着た方がセクシーでしょ。ガニ座、三日月型のショルダーバッグを買ったの。着替えとコスメが入っているから今夜のお泊まり OK よ。獅子座、残暑の一日お仕事お疲れ様、奮発してプレミアムなビール注文しましょうよ。乙女座、お誕生日のプレゼントは真珠が欲しかったんだけど、へそピアスなんてあなたにしか見せられないじゃない。天秤座、ナイトキャップ用のお酒買ってきたわよ。赤ワイン？白？それとも私？サソリ座、秋の旅行そろそろ申し込まないとタイムリミットよ。貸し切り露天風呂があるお宿空いてるといいな。いて座、お気に入りのパフュームがなくなっちゃいそう。次はどんな香りがいい？あなたに決めてほしいの。ヤギ座、このパソコン
そろそろ買い替えなくっちゃ。大量に集めたエッチな画像捨ててもいい？水亀座、キャンピングカーを買って二人だけで旅行に行くの。その日までお泊まりデートはお預けね。魚座、ドラッグストアで栄養ドリンクのおまけにもらったサプリメント、本当に効くか早速試してみる。占い癒し所ヤクモアンオーナー萩原ヤクモ先生の鑑定にご興味のある方は、占いタロットヤクモ漢数字の8に空の雲と検索をしてみてくださいね。今回の占い執筆ご担当は小悪魔系占い師スマイル丸山さんでした。ありがとうございました。あなたの恋と愛に役立つ夜に聞きたいサプリメント的バラエティ番組、小室ゆりの夜サプリ、そろそろエンディングの時間となりました。今週もご視聴ありがとうございました。8月は5週あるんですね。ということで来週のコーナーは久々に雑談サプリ、そうですね、5週ある時じゃないとこのコーナーやらないですからね。ゆるっとおしゃべりをしていきたいと思います。テーマはですね、先週のオープニングでちらっとお話をいたしました小室ゆりを代表とする任意団体全国愛妻家サポート協会の活動についてお話をしていこうかなと思います。ご期待ください。ここまでのお相手は誰にも言えない男女の深い悩みを解消しておりますあなたのためのパーソナリティ男女コミュニケーション心理師小室ゆりと、あなたの強みを発見する USP プロファイリング縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、熊本銘菓いきなり団子七尾庵、 MJ リサーチ総合探偵社占い癒し所ヤクモ庵、琉球食経トータルボディケアココア、ゴルファーズプロファイリングの提供でお届けいたしました。この後はうーまくーでやなばらばな演芸集団FEC オフィス所属のお笑い芸人さんが笑いやしゃべりを極めて FM ギノワンの人気番組を目指します。 FEC チューンド水曜日の担当は日賀亮斗さんと付着海里さんのコンビデコボコトラベリングのビッグスモールです。最後にあなたにお渡しする夜に聞きたいサプリメント、恋の名言はこちらです。気高い夢を見ることだ。あなたはあなたが夢見たものになるだろう。あなたの理想はあなたがやがて何になるかの予言である。イギリスの哲学者ジェームス・アレンの名言です。なりたい自分になるための一番近道は、なりたい自分を自分で予言しちゃうことなんですね。私はあと3キロ痩せたいな。来週もあなたが元気になれる夜サプリ用意して待っています。忘れずに取りに来てくださいね。私からあなたへ